أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。本日もいくつかの戦いについて話したいと思います。司書によりますと、あるゼード・ベン・ハルサの遠征、あるいはゼード・ベン・ハルサの戦いと呼ばれるものが、ジュマードル・ヒジュラ歴6年のジュマードル・アーヘラという月に、発生しました。それはヒスマという町で行われ、それはメディナから8日離れたところに位置しています。ラマイブネカイヤムという歴史家によりますと、この戦いは、スデイビアの和議の後、つまりヒジュラ歴7年に発生したと言っています。ハズル・ミルザ・バシーラ・マサも様々な、歴史書を検証して、このように述べています。この戦いが発生した時に関しては様々な伝承があります。イブネ・サードなどの歴史家や他の歴史家たちは、ヒジュラ歴6年のジュマードル・アヘラという月にこの戦いが発生し、それこそが最も信憑性の高いとしていますが、ラマイブネカイヤムという歴史家は、ザードルマーという著書において、この戦いはヒジュラ歴7年のフデイビア条約が締結された後に発生したとしています。そしてイブネカイヤムが根拠としているのは、このこの戦いが発生した理由は、ダヒヤ・カルビがカイサル王と面談した後、メディナ期間中にその道中で、聖なる元首サラッサラはおそらく、カイサル王に向けての書簡を書が送ったとしていますから、それがフデイビア条約が締結される前に、発生するのはありえないとしています。この事実を根拠にすれば、彼の伝承は正しいとしていますが、しかし、ラマイブネカイヤムが見逃した点というのは、おそらく、ハズラ・ダヒヤ・カルビはカイサル王と面談するために2回行った可能性もあるということです。それはフデイビア条約が締結される前に貿易目的でシリア行き、そこでカイサル王と面談したかもしれませんし、そしてフデイビア条約の後も、ダヒヤ・カルビに聖なる元首は書簡を託してカイサル王に送った可能性があります。ですから、フデビア条約前に他の目的であった可能性があります。なぜかというと、イブネ・エサークは、この度にはダヒヤには様々な品物を持っていたが、しかし締結された後面談した説には、ダヒヤカルビは何も商売目的の道具はなかったということです。ですからおそらく、この伝承が混ざり合ってしまい、
これが一つの出来事として可能性が高いです。この戦いについてイブネ・サークによりますと、ルファー・ビン・ゼイド・ビン・ジュザミは自身の民からの書簡を聖なる元者のもとへ持ってきて、聖なる元者はイスラムへと招待していましたが、彼らはイスラムを受け入れて、そしてその期間、ダイヤブン・カリファ・カルビは、ローマの王であったカイサルと面談した後、期間中であり、メディナに向けて、聖なる元者が彼をカイサル王の元へ派遣していましたが、カイサル王は様々な品物、贈呈品を持たせて帰還させたので、ホネービン・オースとオースビン・ホネーズが道中であって、イブネ・サードによりますと、ホネービン・アリス、そしてアリビン・ホゼイ・スレイにあったとしています。そしてスレイというのはジュザーム族の氏族の一人でありました。彼ら二人はアドル・ダイヤカルビを攻撃し、襲撃し、すべてのものを奪い取り、そして一つの衣服を除いては何も残さなかったと言います。このことがズベーブ族に、届きました。この部族はすでにイスラムを受け入れており、彼らはすぐにこの二人の襲撃師犯の、探索に出て、彼ら発見し、彼らを攻撃し、奪い取られたものを奪還することに成功しました。聖なる預言者のもとへハズル・ダヒヤカルビは、帰ってきて、何が起きたかをすべて話しました。すると聖なる預言者は、ホネとその息子に、捕らえるように指示を出し、すぐに500人の部隊を派遣しました。ハズレス・ゼートは夜中旅し、昼間は隠れて、一方で、ジュゼーム族のいくつかの諸部族が集まり、その中のガトファン族も集まり、サラマン族であったり、サード・ビン・フゼムであったり、そしてルファー・ビン・ゼートが、聖なる現者の手紙を持って帰ってくると、その時彼はハルラト・ラジュラにいました。ハルラト・ラジュラとは、ジュザーム地域の、荒野を指しています。ジュザーム族の地域の一つ。ルファーが、この事件について全く知らず、ハズレゼード・ビン・ハルサ、そして彼らの仲間たちは朝、フネの息子たちを届けて、そして教諭たちは彼らを攻撃し、そして激しい戦いが発生しました。そしてフネイとその息子を討ち取ることに成功し、そして様々な羊やラクダなどの戦利品を獲得することに成功しました。そして100人の女性子供を捕虜にすることもなりました。この襲撃の後、ジュザーム族の氏族の一つがメディナにやってきたことが記述されています。ゼートがまだメディナに到着していませんでした。その時、ズベーブ族の人たちは、ゼートのこの遠征について知ることとなり、彼らは、リーダーに従って聖なる元者のもとへ馳せ参じ、そしてこう言いました。聖なる元者、私たちはもうすでにイスラムを受け入れました。そして私たちの民族も和平を望んでいます。あなたが派遣した部隊が、攻撃をしてきて、何人かが殺害され、捕虜にもされました。しかし私たちはすでにムスリムになっているので、彼らの和平も求めます。ですからなぜ何故この我らに攻撃を加えたの？聖なる元首あなた方の言い分は正しい。何も根拠を述べずにあなた方が言っていることは正しい。しかしゼードはこのことを知らなかったのです。そしてこの時殺害された人々に関して聖なる元首は何度もお悔やみを
申し上げて、そしてその時ラファーの仲間であったブゼードはこう言いました。殺害された人々に関しては私たちは何も求めません。なぜかというと、これは勘違いによって起きてしまったことであります。しかし、生きている捕虜であったりだとか、戦利品であったり、それを返還してください。聖なる元首はあなたの言い分は正しいと言い、そして、100人近くの、捕虜と、ラクダや羊戦闘など、返還することになりました。そして、ハズレタ・アリをすぐにハズレゼードのもとへ派遣しました。そしてハズレゼードにこのような伝言を言いました。すべての戦利品と捕虜を解放するように、返還するように求め、ハズレゼードはすぐに捕虜を返還し、獲得した戦利品はすべてこの部族に返還したのです。よく批判する人たちは、よくムスリムたちはただ戦利品を獲得するためだけに戦争していたいますが、この出来事がそれが全く根拠のない言い分だということを証明しています。しかし残念なことに最近はムスリムがムスリムを敵意のために殺し合っています。しかしこれはただ条約を結んだ人に対して聖なる預言者は誠意を見せたのですにもかかわらず、またゼードベン・ハルサのもう一つの遠征があります。この遠征はフラの谷、ヒジュラ歴6のラジョブという月に発生しました。この戦いが発生したのはこの出来事の1ヶ月後であり、聖なる元首は再びゼードベン・ハルサをクラーという谷に派遣しました。クラーという谷には、ベンディナからシリア方面に向けて 350km 離れたところに位置していました。一つの伝承によりますと、この場所にはマズ一族、そしてクダー族の人々が集結しており、そしてムダル族もそこにいたということです。しかし戦いは発生しませんでした。イブネ・ヒシャンという歴史家によりますと、このクラーという谷には、戦闘が発生して何人かの教諭が殉教し、ハゼゼードベン・ハルサも負傷しましたが、間一髪そこシーラト・カトムン・ナビーンにおいてミルザ・バシール・アマサーも戦闘が発生したとしています。そしてアブドゥル・ラフマン・ビン・オウフの遠征があります。この遠征は、ヒジュラ歴6年シャバーン月にドーマトゥル・ジャンダルの方角に向かって発生しました。ドーマトゥル・ジャンダルは、メディナの北、シリア方面に向けて位置する場所であり、およそ450キロメートル離れた場所に位置しています。イブネ・サーク・モハンマディ・ウマルという歴史家によります、ハゼル・ウマルからの伝承によりますと、聖なる元首サルラウレサラムは、ハゼル・アブドゥレマンをお呼びになり、そして準備をするように命じました。今日か明日ある遠征に向けてあなたを派遣します。と指示をしました。この詳細についてミルザ・バシール・マサーは次のように記述しています。この戦いの準備と派遣に関して、ハゼルト・ウマルからの伝承によりますと、ある時、何人かがハゼルト・アブバカル、ハゼルト・ウマル、ハゼルト・アリ、ハゼルト・アブドゥレフマン、ビン・オフもそれに含まれていましたが、聖なる元首のもとへ座っており、その時、ある、若者の教諭がある質問を聞きました。聖なる元首へ。信者の中で最も高貴な人物は誰ですかと。聖なる元首はこう述べます。それは道徳が一番、持っている人が優れている人だと言いました。様々な話が行われていました。様々な戦いが発生して、これは戦いの今伝承を述べていましたが、この中に様々な我々にとって学ぶ点があります。最も優れている人は道徳がある人であると。道徳が高い人であると。では一番敬虔な人は誰ですかと尋ねると聖なる元首はこう述べました。それは死を常に感じている人であり、死が来る前にその準備をしている人だと。そしてその準備は何かというと、それは神の恐れを
をしっかりとその責任を果たし、それを実践することである。これが死に対する準備であると。すると、この若者は、静かになり、聖なる元首は我々に向かってこう言いました。ムハジリンの人々よ、そして何人かの訓練を述べ、私は5つの悪徳から神のご加護を求めます。そしてそれが私の民に決して生まれることがないように、私の民がこの守れるように、それをでなければこの悪徳が広がって蔓延してしまえば、その民は滅びると。それは、卑猥な行為が、卑猥な悪徳が、目に余るほど広がってしまうことです。しかし残念なことにこれが世界では今は普通になっています。聖なる元首はそれからご加護を求めたのです。ムスリムは特にそれに着目しなければなりません。二つ目に、計りをごまかすことがないように、でなければ様々な、干ばつや災いが起こるからです。これにも着目しなければなりません。ムスリムの内にも誠意がなくなっているからです。アハマディシンバはその3つ目に、ザカートやサダカを支払うことに、怠けないようにすることです。その怠けることから神のご加護を求めず、でなければ、雨が降らなくなってしまい、神様からの災いがあるからです。聖なる元首はサラサラのご加護を求めたのです。そして4つ目に、神と神の預言者に立てた誓いを破らないようにすることです。そのことから破ることからご加護を求める。今日ムスリムの状況も全くそのようなものであり、彼らは簡単に約束や誓いを破ってしまうのです。どうか神の慈悲が彼らにあるように、理性を与えるように。5つ目に、私は宗教学者が自分の都合で教えを変えてしまうことからご加護を求めます。でなければ様々な内戦や内乱が起こってしまうということです。この聖なる預言者がご加護を求めたこと、それらが今ムスリム内で起きてしまっているのが残念であります。これが聖なる預言者サラサランが述べた、ある民の、暴行を語っていると思います。これはムスリムたちが今一番注目しなければならないことです。ハズレット・アブドゥラ・ビン・ウマルによりますと、彼の伝承によりますと、聖なる元首サラサランは、アブドゥレマン・ビン・オフに夜ドーマトゥル・ジャンダに向かって出発しなさいと述べ、ジュルフという場所で彼らは野営をしました。そして700人の部隊で構成されていました。ジュラフについてこれはメディナから3マイル北にある場所でした。この戦いについてミルザ・ブシーラムサは次のように述べています。イスラムはどんどんと広めつつある。そしてアラブの遠方にもイスラムのメッセージが届き始めていました。しかしそれと同時に、遠方の地域ではイスラムに対する敵対心も増長しており、またイスラムに傾倒している人たちは同じ部族の人々から迫害を受けるようになり、その迫害の恐れから信仰心の弱い人たちはイスラム、自分がムスリムになったことを公にすることを躊躇するようになっていました。ですから、このような遠征の目的は、そのような部族、つまりその部族の中には多くの人がイスラムに傾倒しているにもかかわらず、迫害の恐怖心から彼はイスラムを公にすることをためらっている部族です。ですから、その宗教の自由を確立するために、イスラムはそこにも強調しています。ですから、この目的のもと、聖なる元首サルラウレサラムは、ヒジュラ歴6年にアブドゥル・ハマン・ビン・オフに一つの部隊を託してドーマトゥル・ジャンダルの方向に、派遣したのです。聖なる元首はヒジュラ歴4年にもこの
場所に平和を確立されるために行っていたのです。この場所は2年前にイスラムの影響力が強い地域になっており、人々もイスラムの教えに精通するようになっており、イスラムに傾倒している人も増えていましたが、部族のリーダーや人々からの迫害を押されて彼らは、ムスリムになったことを公する勇気がなかったのです。聖なる元首はこのヒジュラ歴6年にアブドゥルバン・レバンに大部隊を託して、ドーマトル・ジャンダルの地域に派遣したのです。聖なる元首サッラサッラは、著名な教諭だったアブドゥルバン・オビノフにこう言いました。オフよ、私はあなたを部隊長に任命して派遣します。そして覚えておいてくれ。次の日、あくる日の朝、アブドゥルマン・ベン・オフは聖なる元首のもとへ発せ参じ、聖なる元首は彼のターバンを自らの手でアブドゥルマン・ベン・オフに頭に巻き、そして、軍旗を託して、そしてアブドゥルマン・ベン・オフに部隊を託してこう言ったのです。イブネ・オフよ、この旗を持ちなさい。そして、あなた方は神の道のためにジハードの出発しなさい。そして不信者と戦い、しかし、決して誠意あることをしていきません。約束を破ってはいけません。そして決して敵の遺体を、痛めたりしてはいけませんし、子供たちを決して殺害してはいけません。これは神の命であり、神の預言者の命であります。今日言った別の伝承では、聖なる元首サラサラは部隊をどこかに派遣するときに、必ず強調して次のように言っていました。決して女性を殺害してはならない。そして老人を殺害してもいけない。そして宗教者を殺害してはいけないということを命じていたのです。アブドゥルラマン・ベン・オフティ聖なる元首はこう言いました。ドーマトル・ジャンダルの方向へ行き、そしてどうにか和解を模索するように言ったのです。もし彼らが従うのだ、標準するのであれば、それが一番より良い最善なことであり、アブドゥルマンにこう言いました。その時に、最善なのが、その部族のリーダーの娘と結婚することが一番よろしいと。その後、聖なる元首はこの部隊を見送り、そしてアブドゥルマンのオウフは700人の部隊を引き連れて、ドーマトル・ジャンダルの方へ進軍始めました。アラブの北の方、シリアの国境地域に位置する場所でした。この部隊がドーマトルに到着すると、ドーマの人々は、戦闘準備に取り掛かっていました。そして彼らも脅迫していましたが、徐々にアブドゥルマン・ベン・オフが説得に応じて、彼らは戦闘することをやめ、そして何日間の後に部族のリーダー、アスファク・ベン・オマル・カルビ、彼はキリスト教徒でありましたが、アブドゥルマン・ベン・オフの布教を受けて彼はイスラムを受け入れたのです。そしてそれとともに彼の部族の多くの人々が、彼らすでに多くがもうイスラムに傾倒していましたが、ムスリムになったのです。しかし宗教の自由は許されていたので、他の宗教を信じている人たちもそのまま自分の信仰を続けて、その地域はイスラムの、支配地域になったのです。政治的には従うという誓いを立てたのです。このようにこの遠征は、成功を収めて彼らを無事に、アブドゥルバーオフはドーマトル・ジャンダンのリーダーであった人物の娘とマズルと結婚してメディナへ帰還したのです。そして神様のおかげで、そして聖なる元首サラサラムのお気遣いのもと、アブドゥルマン・ベン・オフとこのタマゼの間には、イスラムの有名な、学者であり、スーフィーであった人物が誕生するのです。彼はアブ・サルマ・ゾフリであったのです。イブネ・サード、という歴史家によりますと、アブ・サルマというのは素晴らしいファキーであり、そして多くのハディースを述べた人物であると。サイード・ビン・アース・ウマイヤはまず、
モイヤ・ベン・アビスフィアンがいた時に行きましたが、彼は、アブ・サルマはカーズィとして任命されたのです。彼は、ヒジュラ歴94年72歳で亡くなりました。そして、ハズレト・アリーの遠征に関する詳細もあります。ヒジュラ歴6年のシャバーン月に発生しました聖なる元首サラサラは、ハズレト・アリーに100人の部隊を託してフダクという場所に派遣したのです。フダクについて、これはメディナから6日、ヘーバルの近くにある集落でありました。ヒジュラ歴7年のヘーバルの戦いにおいて戦闘が発生するにそこをムスリムが占領しました。今では多くの夏目足が実っており、アルハイと現在では呼ばれています。聖なる元首サラサラムにこの集落に敵の部族が部隊を集結しつつ、軍を集結しつつあるということを知らせを受け取り、ハズレト・アリーを派遣したのです。シーラト・カトム・ナビーによりますと、メディナにおけるいたユダヤ人部族たちは自らの裏切り行為や内乱、内戦により、彼らは追放されたのでした。そしてクライザ族との戦いにおいて、メディナからユダヤ人たちがいなくなると、ユダヤ人たち、ヘーバルという場所はユダヤ人たちの拠点になり、そして様々なイスラムに対する策略、計りごとが行われるようになっていました。そこにいたユダヤ人たちはどうにかしてイスラムを抹消するために、ムスリムたちに危害を加えるために、昼夜を絶たず様々な計画を練っていたのです。聖なる元首サラサラヒジュラ歴6年のシャバーンの月に、サービン・バカルという部族、そしてヘーバルのユダヤ人たちが結託して、様々な計画を立てており、そしてこのヘーバルの近くで彼らが軍を集結しつつあるという情報を受けていると、ハズレット・アリーに部隊を託して派遣し、彼らは、密かにファダクの近くまで行軍し、そこで彼らは、そこであるベドウィン族のスパイであった人物を捕らえて、ハズレット・アリーは彼を捕虜とし、すると彼はすべてのこのユダヤ人たちと他の部族たちの尋問に対して彼は全く知らないと言っていましたが、最終的に彼はすべての秘密を話したのです。そしてムスリムたちは彼らをガイドとして、そのザード族が集まっていた場所に行き、彼らに奇襲をかけて、この突然の奇襲にサード族はチリジリとなり、戦利品を獲得した後、ハズレタリーのこの部隊は、帰還したのです。また、アブバカル、ハズレタ・アブバカルが発見された遠征もあります。これは、ヒジュラ歴6年に発生しましたフザーラ族に対して、ナジャという地域に、このフラーザ族は住んでいました。だいたいメディナから350キロシリアの方向に向かって位置しています。ブカツコブレ・イブネ・ヒシャーはこのように述べています。このゼイド・ベン・ハリサがこの遠征に派遣されたと言いますが、サヒ・ムスリムやイブネ・ダウのハディスの本によりますと、聖なる元首はハズレット・アブバカルを部隊長にして派遣したとあります。サヒフ・ムスリムからの伝承によりますと、私の父からの伝承によりますと、我々フザーラ族と戦い、我々の部隊長はハズレット・アブバカルでありました。聖なる元首サラサラが部隊長に彼を任命したのです。そこから、水場まで1時間の距離があったとき、ハズレット・アブバカルはこう言いました。私たちは、そこでハズレット・アブバカルは水場に着く1時間前にそこで野営を張り、そして、ハズレット・アブバカルは全方向からそこに攻撃を仕掛け、何人かは殺害されて捕虜の獲得もしました。私は女性や子供たちも見ましたが、
彼らが山に登るのではないかと見ていました。すると私は仲間の共有に逃げて山へ逃げ込むのではないかと思っていました。すると私はそこ山と彼らの間の場所に矢を放ち、彼らが退くようにしたのです。すると彼らは山へ逃げることができず、私たちは彼らを捕らえて、その中にフルアザ族の女性がいました。そしてその女性には子供もいました。とても美しい人であり、彼らを捕らえてハズレタ・ブバカルの元へ届けたのです。ハズレタ・ブバカルは、彼女の娘をハディアとして私に与えましたが、聖なる預言者は、その女性、その与えられた女性を聖なる預言者が、取り上げて彼女をメッカへ送ったのです。メッカを送ることによって、人質交換としてメッカで捕らえられているムスリムたちをそれで解放したのです。これはムスリムの伝承です。この遠征でムスリムたちのスローガンはアメットアメットでありました。ハズレット・サルマ・ビン・アクワによりますと、この日私は自らの手で7人を戦闘中に殺害したと討ち取ったと述べています。これから私は何人かの、亡くなった方々について述べたいと思います。まずは、タイヤバリサ・バンガリ、彼はカディアンのダルベーシでありました。彼は12月11日に98歳で亡くなりました。インナリラインナリ彼はバングラデシュで生まれ、1942年にダッカで中世の誓いを立て、アハマディア信者になりました。そして1945年に初めてカディアンのジャルサに参加したのです。そしてハズレット・ムスレム・レタラーノに面談する機会に恵まれました。そして彼はカディアンを心から愛するように、彼はその後、自分の故郷にはもこわらず、彼は2年間宣教師から、勉強をして、そして1947年に分離独立が起こり、彼はカディアンに残ることを求めました。するとその許可をもらい、彼はダルベーシュの期間中、様々な場所の警護に当たりました。そしてサダル・アンジュマン・エムディアの様々な場所で警備をし、そして1955年、56年に、ジュマート財政状況は良くなかったため、サダル・エムディア・カディアンの発表により、もしダルベーシュは、自分で生計を立てることができるのなら、そうするべきだと。なぜかというと、ジュマートはこれ以上、給与を払うことができなかったです。この導きのもと、彼は、小さなチャイのショップを開き、そして彼は多くの貧しい人々にもチャイを無料で提供していました。彼の奥方はケララ出身の女性と、結婚しました。彼は、膝に痛みを覚えて、お医者さんは手術するように言いましたが、彼はそれを拒否して、しかし彼は心から精神性ドアをしたのです。お祈りをして、ある日の夜、彼は夢で約束されたメシアがお越しになり、そしてバヒシティ・マクブラのいくつかの臓器を飲ませると、するとその後、その痛みは遠のいていったのです。彼の望み通り、彼はまたマスジド・アクサに礼拝をするようにことになった。彼はカラファットをこよなく愛しており、スポーツもよくしていたのです。多くの若者たちとそれでつながることができたのです。良好な関係を築くことができたのです。そして子供たちの強化にもそれがつながったのです。ハズレムスリム・レタランの指示に基づいて313人のダルベーシがカディアンに残り、彼はその最後の一人でした。これ以上カディアンにはもうダルベーシの方はいません。そしてこのカディアンのジャルサは、初めてダルベーシの方がいないことに今日から始まりますが、
今、カディアン、カディアンにいる新しい世代、若い世代というような、このように様々な犠牲を払った長老たちを見習い、誠意を持ってカディアンで過ごすようにしてください。神様の健康が神様が彼らに健康を与えます。次は、ミルザ・モハマド・ディーン・ナーサーのものです。彼はサダル・アンジュマン、でありました。彼はミルザ・ディーンさんの息子でありました。彼は先日亡くなりました。神様のおかげで彼はスイア制度の一員であり、彼の家族にアハマディアがもたらされたのは彼の父親を通じてあり、彼は1942年に、アハマディア信者になったのです。モハマディンさんのニカーはサイヤダ・ヌスラ・ジャハサーのと行われました。一人の息子がいましたが、幼くして亡くなってしまい、彼は老いと姪を養子に迎え入れて自分の子供のように育て上げたのです。また、老いっ子さんは、病を患っているので神様が回復させるように。彼は、ジャミアに入学して、そして1971年に、卒業した後、彼はまず、現場で勤めて、その後は、ジャミアでアラビア語の文法を教えるようになったのです。また歴史はフィッカーも抑えますし、副校長としてもジャミアで勤めていました。37年間彼はジャミアで奉仕をしました。そしてその後彼はエディショナル・ナズレ・イルシャオリシャ・タリム・クランとワクフェ・アルズィになり、そして2018年に私は彼をサダル・アンジュマンに任命しました。そしてそれを最後まで全うしていました。また、ホダム・レフディア、そしてアンサールラでも様々な役職を歴任し、奉仕する機会がありました。アンサールラではサフェドームのサダルも務め、そして様々なジョマートの月刊誌の編集長も務めました。1994年に彼は1ヶ月ほどアシーラーネ・ラヘモラになる機会にも恵まれました。そしてダルル・カザーでもカザーメンバーとしても務めました。ワジレス・イフターのメンバーでもあり、タドフィン・フィッカ委員会のメンバーでもあり、そしてアラビア語委員会の委員長でもありました。彼は非常に堪能でした、アラビア語で。彼の奥方によりますと、彼の人生を一言で表すのであれば、愛をすべてに憎しみを持たずということです。母音の一人によりますと、私は10歳か12歳の時、私にミルザさんは、タハジュッドを始めたということであり、病気になった日以外はずっとタハジュッドを捧げ続けています。10歳か11歳の時、彼はバージュマットマーズを捧げるようになり、そしてドクターストップがあるまで、彼は必ず集団礼拝を捧げるためにモスクワへ行っていました。また別の親戚によりますと、私はある日、彼の家に泊まりましたが、冬の日々であり夜が長かったことがありますが、彼は夜中に起きて4時間ずっとタハジュッドを捧げたのです。ですから冬の日、夜が長い日はタハジュッドを長く捧げるべきであります。また、ミルザサーブ、彼の叔父でありますが、3代目カリフの時代から始めて、そしてそれをずっと続けているということです。また、ジャルサのためにゲストが来ると、よくおもてなしをしていましたし、こちらのジャルサに来るとき、私は彼の目にはいつも愛が宿っていることを見ていました。ここに来ても誰かに呼ばれると、誰かに招待されると、私は集団礼拝をカリフの下で捧げなければならないので、もしその前に、見送ることができるのであれば行ってもいいと言いました。彼のお兄さんがイギリスに住んでいますが、私の父親の望み通り彼はワクフェゼンデギになり、そしてそれを最後まで全うしました。彼は BA
の学位を習得し、彼は学歴を身につけてワクフにしたかったので、ジャーミアを卒業した後、エジプトのある大学が彼にいい仕事をオファーしました。そして給与も高く払うと言いましたが、彼はそれを拒否して、私は自分の人生を神のために捧げたと。これは宣教師としての給与が月40ルピーしかもらってない時の話です。また、ムバシャラ・ヤーさん、ジャーミア、ラブア・ジャーミアの校長先生でありますが、彼によりますと、私たちが2年か3年生の頃、ナースさんは私たちにアラビ語を教えていました。その間、彼の、妹が、血液のがんになっており、入院していました。彼はよくお見舞いをした後、私たちに、教えに来ていました。その時かなり体調が優れていませんでした。ある時、彼が教鞭をとっている時に、ある親戚がやってきて、何事かと思って話を聞いて、彼はまた戻って、私たち講義を続けました。そしてその時、あるアラビア語の詩についての講義をしており、その中には非常に悲哀な詩もありました。この詩を我々に教えるとき、彼は彼の涙が涙ぐんでいるのを見ました。彼は、講義を終えてから、終えるとすぐに彼は、クラスを出て自分の自宅へ行き、そして後で我々が分かったのは、外に来た人は彼の親戚であり、そして妹の体調が全く優れないということを教えましたが、しかし彼はまず自分の責任を全うして、しっかりと講義を我々に教えた後、そしてすぐに会いに行ったのです。そして何日か後に彼の妹は亡くなってしまいました。彼は本当に自分の責任を全うし、カラファットをこえなくしてあり、どうか神様が彼に地位を高めるように、慈悲と許しを与えるように。また次は、3人目の葬儀礼拝は、アクムラー・ハイケフさんのものです。彼はトルクメニスタンのサダル・ジャマーでありました。インナリラウ・インナレヒラジュ。ドクター・アブドゥル・ハリーサーを通じてアハマディを知り、彼らの継続的な布教によって彼はベートをしました。忠誠の誓いを立てました。ところではすでにアハマディア信者になっていますが、まだ忠誠の誓いは立っていませんでした。2010年に初めてジャルサに参加し、私に会い、そしてインターナショナルベートにも参加しました。ベートの言葉が唱えられているとき、彼の表情はどんどんと変わっていき、彼が同じアクムラさんとは思えなかったのです。何年か前に、トルクメニスタンの言葉で聖クラーンの奉仕を始めて、翻訳の奉仕を始めて、去年それを全て翻訳しきったのです。去年のジャルサで、UK のジャルサに参加した後、私に、ここにとどまり、私の許可のもと、彼はここにとどまるようになり、特に彼は礼拝を徹底的に行い、そして聖クラーンの翻訳を、ロシアンデスクの手助けのもと、完成させたのです。アクムランさんは、トルクメニクスタンの一番最初のアハマディア信者だけではなくて、彼は亡くなるまでトルクメニスタン支部の代表を務めたのです。
彼はあるインタビューの中でこう言っています。私は生まれながらのムスリムであり、しかし、名前だけのムスリムでありました。ソ連時代に私は生まれて共産主義に傾倒しましたが、我々の中にイスラムの伝統が根付いていました。私は常に神を探求していました。アッラーなのか、それとも別の神なのか。しかし私は神を探求し続けたのです。また私は聖クラーンの何個かの説も暗記していました。私は父が亡くなった後、彼によりますと、私はある夢を見て、ある長老がやってきて、彼は白い装束を着ていました。そして言葉では言い表せないほど白い衣服であったのです。その長老は、彼の片手で私を呼び、そして何も言いませんでした。ただ私の方へ誘ったのです。手招きをするように。これは2001年の話です。その後、ドクター・アリームさんの布教によって、彼は約束されたメシアの出現を知り、そして約束されたメシアの写真を見ると、彼が私を呼んだと言っています。このように彼はアハマディを受け入れました。そして私が述べたように2010年に忠誠の誓いも立ったのです。私の中に様々な感情が波打っています。しかしそれを言葉で言い表すことはできません。アハマディアから与えられたこの光明というものは、言葉では言い表せないほど私の心は感じているのです。彼は本当に誠意のある人でありました。すべての説教一つ一つの私の演説を心からそれを魂ににじませていたと述べています。そして私は世界の救い、そして世界の平和、すべてはアハマデ教会にかかっていると、また去年のイギリスの年次総会で彼はそこにとどまりました。しかしそれは簡単なことではありませんでした。なぜかというと、親戚の結婚式があり、私の家にはたくさんの人たちが集まっていることでしたが、しかし今は聖クラーンのトルクメニスタンの言葉に翻訳することが一番大事なことであると言っていました。神様が彼に慈悲と許しを与える地位を高めるように、彼の子孫がどうかアハマディアを受け入れますように。礼拝の後、私は葬儀礼拝を捧げます。الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر